きます。なるほどね。ナイス、素晴らしい、素晴らしい、うまい、うまい、ここだけ、ナイス、バビューン、バビューン、いいね。おい、無事したかな。どこどこ無事した。じゃあ、じゃあ、じゃあ、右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 、どれどれどれ、いやいやいや、おじいちゃんやっとんのか。違うのよ。うまい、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 投げてごらん。じゃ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 、投げるの、投げるの、打つんじゃなくて。ごきげんよう。ごきげんよう。さあ始まりましたジャニーズゲーミングルーム。今回ですね、このメンバーでお送りします。久しぶりにいっぱいいますよ。久しぶりにこの人数。何やんすか今から。ダンスバトルですか。ブレイクダンスしそうな感じなんだけど。ヘッドスピン用にこれ被ってきた。どうですか、こう久々にこう集まったわけですけども。賑やかですね、だいぶ。なんかね、この前あの向井にも話したんだけど、うん、この前ロケしてたらさ、小学生の男の子に話しかけられて、はいはい、ゲーミングルーム見てます。僕あのゲーミングルーム入るためにジャニーズ入りますって。やべえ、入り口になってんの。そういう子出てきてるから待ってるぞ。ありがとうございます。それ嬉しいね、ジャニーズ入り口。超嬉しいわ。どうですか、でもみんななんかプライベートとかでは一緒にゲームしたりする。あ、やりますね。僕深澤と阿部ちゃんと、うん、あの浩二とかで、あの4人でスプラトゥーンやったの。ああ、そうなのね。プライベートでやった。さあ今スプラトゥーンの名前出ましたけども、あら、本日挑戦するゲームはスプラトゥーン3です。あら、3最新作。めっちゃ盛りますね。4対4のチームに分かれてですね、こうインクを塗り合うアクションシューティングゲームとなっております。そんなスプラトゥーンシリーズ最新作ということで、人の姿に変身する不思議なイカたちによる縄張りバトルが再び開幕ということで。暑いですね。皆さんどうですか、スプラトゥーンは。いや、好きですね、やっぱ、ね、なんか後ろの他人が ね経験者。でも僕もこのゲームチャンネルで2やって、ね、そっから沼にはまりました。あ、そっかそっか。インクに染まりました僕。インクに染まった。そうそう、キスマイで楽屋でみんなで一時期スプラトゥーンやってた。あ、そうだね。意外でしょ。藤谷君とかも。そう、ガヤさん、横尾さん、玉、俺とかでスプラトゥーンやったり。ガヤさんゲームやるんすね。ね、あんまりイメージないね。イメージないでしょ。意外とゲームの中だと動き方可愛いのよ。ゲームの中だと。3熱いっすね。これ3の最初の。ちょっと気になる、気になる、めっちゃやりたいもん。気になる、気になる。スキップしようぜ。おーやべえ。じゃあ僕ら今ここにちょっとね、一足先にちょっと見させてもらうので。うわ、君は誰なんだ。髪はどれだい。やっぱあの一番この右、あ、これがローランドさんっぽいんで。あ、これローランドさんっぽい。ローランドさんっぽいの選ばれる。かっこいい。じゃあ俺か俺以外かっていうところで。目もいける。目の色も。髪色だったらね、面によって変わるもん、ね。おお、本当だ、目、本当だ。いいね。チームだね。さあ眉毛も選んで、眉毛。眉毛も選べんの？すげえ、どんどん凝って。あ、でも眉毛によって印象変わるね。なんか眉毛一部反り込み入っちゃって。ちょっと反り込み入っていかついの。いいですね。ちょっと佐久間の私服っぽい感じのパンツにしようかな。あざっす。ちょっとレギンス履いたやつにしようかな。できた。さあ決まりました。さあ今作ったですね、キャラクターで基本操作を学べるウォーミングアッププレイしていきたいと思います。うわ、弓じゃん、弓。あ、これや、これ。あー、オッケーオッケーオッケー。あー、スプラトゥーンといえば、うわい。だからインクあるとこしか無理なの。そうそう、自分で打って。小ジャケが何か見つけたってよ、小ジャケ。 ZL でいかになる。なんか見つけた。で、インクを貯めるんですよね、こうやってね。あ、流星なんか見つけたね。なんか見つけた。あ、なんだその銃みたいなやつ。かっけ。ワイで。おい、撃った撃った撃った。風船撃てって。おい、撃って撃って。もう切れへんもんな。でもそれがうまい。あ、そういうことね。こうやってインクをやって泳いでいく。壁も越えていくと。はい、あ、これを塗ればこういけるってことね。そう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 。はい、こうやって塗ってこういけて。やっぱみんなゲーム好きだから操作方法を慣れるの早いっすね。そうそう、エイムとかね、合わせるのもね、慣れてる。基本説明書読まずにやるパターンの人多いっすもんね。待って、スプラトゥーンって超楽しくね。いや、楽しい。やばいね、これ。爽快感半端ない。そうだって今風船打ってるだけでこんだけ楽しいんだから。
それっぽい楽しんだろうね。まあでも何回でも倒されても続きできるんで。壁にこう塗ってイカ登り。イカ登り上まで登って、そう、あのそのイカ登りなんですけども、今回この3のね新アクションということで、そうこのウォームアップ内に登場するこのイカ登りなんですけども、壁をですねこう勢いよく登って飛び上がることができる。ちょっと見せてもらいましょうかね。タミちゃん見せてもらっていいかな。潜って B 長押し、 B、 え、あ、もう一回するよ。壁を潜りながら B を長押しで、 B 長押し離す、 B を離す、 B を離す、 B、 これはイカ登り。じゃあじゃあ宮地 B 長押し、 B 長押し離す、それがイカ登りだ。練習しとこう、イカ登り。イカ登り、新アクションいいよ。俺イカ登りまだ行ってないんだけど、この後イカ登りですね。塗って上まで、上まで塗って、上向いて、上まで塗って、どうやって上向くの、上まで塗って、どうやって上向くの、上上上上上上まで塗って、そうそうそう、すげえこれなの。待って今これ今今、あ、すごい、むしろすごいよ流星。ジャイロを理解せずに当ててたの今まで。だってさっきまでジャイロむずいと言ってたの。これだ、そうそう、それがジャイロです。流星かわいいな。もう一回 B 長押し、 B 長押し、もう一回戻って、もう一回戻る。さあ潜って B、 B を長押しして、あ、一回止まって、一回止まる、途中で押して、押したまま、押したまま、長押しして離す、そうそう、それがイカ登りなんだな。そう、それが新しいアクション。やっと俺今ジャイロを理解しました。ようできてたな。さあというわけでですね、ここからは実際にヒーローモードをプレイしていただきましょう。初心者チームが1ステージクリアを目指しながらですね、経験者のお手本プレイも見てみようと思っております。ようこそバンカラ街へ。さあバンカラ街にやってきました。イカ下町だね。イカだけに、ありがとうございます。イカポイントあげます。やった。さあここからヒーローモードに行きます。覗いてる怪しいローニーが。イカになってください。おお、さすが慎太郎は本当何でも知ってるな。ありがとうございます。さあレーター、すごい。オクタリアン基地を見つけるんじゃ。うん、いけるんじゃ。オクタリアン基地を見つけるぞ。いらっしゃい。宮田君塗りながら進むの早いんですよ。あ、なんか、壊れたね。なに、いきなり違うキャラになった。なんですか、何が起きた。当たっちゃいけないんだ。そうなんだ。うまくね。ケバンウィンクには注意して進む。そう言ってよって感じだよね。こういうことね。ケバイーンク。ストーリーモードならだよね、ヒーローモード。触ったらボンじゃん。もう一発であかんねん。そうだね。だから避けながら。怖いね。塗れへんな、そいつも。ね。ね、塗れないんだね。避難出てなかったね。一応それ、ケバインクが見えるかの。アルコのがコア、コア、あのコアがケバインクを取ると見たわ。インクが効かん。左のやつなんだ。まず無視してだって。どうする？ミヤッチ。でも一旦無視しろって言って。無視しろって言ってたね。じゃあ右ですね。あ、あ、さあこれ塗り塗り続けて。入って。あ、ちょっと入る。ジャンプか？はい。新要素多すぎてみんな黙っちゃう。ちょっとね、見たくなっちゃうよね。見っちゃう。さあ。衝撃、クレーターの奥地にタコが存在した。なんやで。よし、サンゴを吐きできていくぞい。風船当てた方がいいんじゃない。風船当てんのね。イクラを回収してください。イクラ、はい、これイクラでできる。あ、これイクラなんや。そう、イクラを回収するんだ。でもね、あー、いい調子じゃん。あ、当たり目いる。当たり目ここにいた。あ、誰ですか。当たり目です。もう平泉先生。平泉先生。さあ登って登って、これ上を登って当てるんじゃん。これが割れちゃいました。イカジャンプしたい。イカ登り。オッケー、こうだ。あー、マジ。あー、それじゃあ登れんな。あー、誰ですか。イカ登り。平泉登りです。おい、登り。あー、登りってなんや。風船が一個残っとるの。これね、対戦するとき床全部塗りながらやりますからね。塗るのが大事だからね。さあボムちゃいますか。おー、気持ちいい。全部壊してやるぜ。ウェイ、ボム投げちゃったりしてる。ボムないのか。あ、ボムね。あ、ないんか。あ、ボムあるんじゃん。あ、あった。あ、嬉しい。当たるんじゃない。そうだ、そうだ。わー、気持ちいいな。なるほどね。いい経験を。スイッチだったよ。スイッチじゃん。お、さあ、橋ができた。うちができましたと。ナイス。さあ、それはどうする、ミヤッチ。風船バーゲンセールだ。待ってば来るからね、こうやってね。
上に丸い上登らなあかんねんね。あと1個あった。よいしょR で小邪気に助けてもらえんかって言うんですよ。R でそんなことをしてくれるんですか。 R あ、小邪気投げる。小邪気投げてる。すごいすごい。すげえ。小邪気待ち。じゃあちょっと遠いところはね、ヒーローモードならではじゃん。小邪気待ちやぬるよー。ぬってぬって小邪気投げます。あ、でこうやって一緒にね、協力ができるんだ。あー、まあ、まあだって敵のインクを防いでくれる。また小邪気だ。小邪気、小邪気、溜まってんな。小邪気いいな。小邪気すごいね。どうやって戻ってくるの。小邪気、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 すげえ。ちゃんと戻ってきた。小邪気の機動力すごい。これも塗る塗る。あっしゃん。で、おお。あ、出た。タコトルーパーだってよ。タコトルーパー、そっち見てやれ。インクは出て、いや、ちょっと近づいて、近づいて。ちゃんと塗り、塗りをちゃんとしてるね。いいね、やっち。あ、攻撃してきてますね。おー、攻撃してくんだ。おじゃけ打ちながら、打ちながら。塗られてるっすね。あ、おじゃけ狙われてる、今のうちだ。オッケー。おー、おじゃけが。おじゃけ最強やん。おじゃけめっちゃいいやん。デジャーズ。あ、出た。出た。小鮭行け。小鮭で行ってる。小鮭ワンパンなんだけど。よし、もう一回小鮭。ダメか。いや、もう割れてる。もう割れてるんで。あの、もう一回小鮭行ったら行けよ。行きます。よっしゃ。オッケー。イエーイ。小鮭かわいいね。かわいい。小鮭めっちゃかわいい。これで1の1がクリアと。うん、なるほど。いうことですね。続きは、かみちゃん。あ、私。行きますか。いけいけ。S 面のだから、どこに行ったらいいの。相棒の小ジャケが何やら言いたいけじゃんな。小ジャケいいよ、喋って。小ジャケはいくらでパワーか。え、マジでいくらあげるの。いくら。おー、なんかすごい、すげえ。どういうことや、これ。え、ちょっと投げてみて。カーソル合わせて投げる。あ、そうするとどんどんこう次に進めるんだ。小ジャケすげえ。小ジャケラスボス説。小ジャケすげえな。ここは食べよう。やったぜ。だからたくさんやっぱイクラを集めて、小ジャケに与えて、どんどん次に進んでいくっていう。イクラだから小ジャケなのね。ここどう。あ、いけるいけるいける。なるほどね。じゃあこっちが開くん。そうだね。あ、なるほど。これだ。で、夜間だ。夜間が。ここですね。ナンバー2。さあ、行ってみよう。行ってみよう。レッツゴー。レッツゴー。イエイ。レッツゴー。トゥーアース。レッツゴートゥーザース。あれ、それなんだっけ。もう、ジャニーズワールドとか。あー、ジャニーズワールド。歌ってた曲です。もう、一番好きな曲。ジャニーズみんなの曲だね。みんなの曲。なのに、あれな、それなわけとか言っちゃった。僕の歌い方が悪かったかもしれない。いやいやいや、そんなことないんだよ。確かに、うまかったんだよね。うまかったんだけど。じゃーん。あ、もう振られてるんだよね。いくらだ、いくら。じゃあさ、どんどん進んじゃってるっぽいね。あ、でもいいよ、これ。来てない道か。ガンガン行っちゃっていいの。うん。あ、ありがたい、ありがたい。じゃーん。オッケー。じゃーん。いくら、いくら。回収しつつね。イカリングか。そうだね。で、イカリングだ。あ、そういうことか。本当、イカリング。あ、イカリング。タイミングを合わせないとね。いけいけー。オッケー。じゃあ、でも今回ジャンプもなんか回避がなんかあるあるって言ってたよな。そうなんだ。あの、イカになってる状態で回避できたはず。え、何それ何それ。ダッシュワンあるあるあるね。バビューンじゃん。上に乗りゃバビューン。ちょっとバビューン見せて。バビューン見せて。いきますよ。うん。はい、レッツバビューン。バビューン。あ、いいね。バビューン。あそこもバビューン。ここあります。ここもバ、あ、バビューン。バビューンだね。ここは登って、登って、いくら集めて。あ、イカリング。ドーン。イカレンか。イカレンっすね。はい、ここまた、はい。お、バビューン。いいね、バビューン気持ちいい。チェックポイント、チェックポイント、チェックポイントからね。バビューン、バビューン、バビューン、いいね、気持ちいいね。あ、バビューン、いくらいく、いくらいく、いくらいく、逃した。あ、逃した、逃した。無理や。これもう戻れない。気になるな、あれ。気になるな。あの、1個取りてぇな。気になる。こ下降りたらいけるじゃん。そうだね、こ下塗ってさ。こじゃけ投げたら。こじゃけ投げるか。え、いいね。すげえ。さすがコージ。小ジャケでいけんね。バビューン、バ
ビューン。ノーバビューンです。ノーバビューンからのバビューン。イクラとリーの最後この子攻撃だ。リー触るだ。よしクリア。ナイス。じゃあ次流星いきますか。今から流星いけいけ。これ次どっちだ。こっち、こっちかな。ナイス。あのコアをおじゃけを、おじゃけで、おじゃけ、これ押し込んで、イエス。いや、全然全然下かな。もうちょい下、もうちょい下。おい、もうちょい下かな。どこどこ、もうちょい下。じゃあおい、夜間に入ってください。これか。じゃあこっからですから、流星。ステージ3ですね。なんやろ、イカレンの後やろ。次なんでしょうね。閉ざされたドアに、なん、ほにゃらを発見。なんや。おーおー、いくらいくら。いくら回収して。あ、なんか今止まった。なんかね、それなんか反応してたね。なんだろう、違うのかな。あ、違うね。これか、囚われた箱に。あ、これを開けるって。とりあえず進んでいい。鍵がないか。どっかに鍵があるんや。あ、これは鍵だ。あ、一回戻る。これで開ける。おい、開いたね。試しに撃ってみて。あ、出た出た。撃ってください。はいはいはい。あ、いいね。インフレ。あー。あー、これ気持ちいいよ。分かるね。あ、いいよいいよ。進んじゃって、進んじゃって。おー、すごい。進んでいいよ。進んじゃって。おー、すごい。待ってから。待ってから、ティー。行くんよ。すごい。行くんよ。すごいね。すごいじゃない。すごいの。流星がいいな。このレール通れんの。いけいけ。離すと落ちる。取りやん。長尾さん。あ、そこの村さん、そこにもね。そこにも。なんかあれだね。中にまたあるのかな。また鍵よね。また鍵があるの。鍵探そう。それから金網抜けるんじゃない。イカになって抜けれるから。お、すごい。さあさあ。塗りながら行った方がすごいんだよね。あ、鍵や。鍵。これ鍵開けられんじゃない。鍵は？あ、ここの鍵？あ、ここの鍵を。レッツ。まだある。まだある。二十？窓用しかない。違うにあったんじゃない？レールからのイカ登り。レールから？あ、上に行くんじゃない？レールからのイカ登り。下のレールからジャンプだね。そうそうそう。から？レールに乗って、ここでジャンプ。あ、ほら。いやいや、すごい。でしょ。さすが。さすが。ね、鍵やったね。鍵だ。よっしゃ。これで開けられるんじゃないか。さあ。うわ。開いたね。めっちゃクリ。ね。これをまた塗る。あ、でまた赤の鍵が。おお。なるほどね。イカリング。ああ。ナイス。もう大丈夫、もう大丈夫よ。はい。はい、クリア。楽しい。これは大ちゃん。じゃあいいですか。大ちゃん。どうぞ。地元住民を恐怖する謎の危険生物。ちょっと守りましょう。家族特捜隊の出番じゃないですか。家族隊の出番ですね。家族隊の出番じゃないですか。あ、なんかいるよ。もうもうタコタコ。おい、これもう全然進んじゃっていいのかな。じゃあでも攻撃してくるから壁でちょっとね、やりながら倒しながらこう避けながらってことか。そうそうそう。大ちゃんうまいね。うまいっすね。なんかちょっと感覚覚えてますね。なんかね、ちょっとね、ちょっとうまいじゃないですか。早い早い。うまい。早っ。うまい。なんか見せぷんしてますね。うまい。確かに。え、こうやってこっちですか。うまい。いますね。おお、そこから狙っちゃうしよう。なんかうまいな。うかつに遠くのは危険じゃん。大ちゃんなんか結構初心者感遠くに出してたのにめっちゃうまいじゃん。なんかね。これ、ぬ、あれ塗って、イカで行って、バビュンです、はいはい、バビュン、うん、あバビュンバビュン。慣れてますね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 。誰っけそれ。こんだけですか。あ、これも上行く。迎えて謎かけね。迎えて謎かけ。うまい。うまい。大ちゃんうまいよ。さすが。あ、で、ここで早い早い早い
いや楽しい、楽しいわ、楽しそう、楽しいです。いやいいですね、これがスプラトゥーンですわ。楽しいね、スプラトゥーン。何なんそれ。あの電池ナマズを必ず捕まえた後はカメラ目線で決めるんです。あ、なるほどね。なるほどね。捕まえたぞと。1の4やってよ。経験者3人で1の4、誰が一番早くクリアできるか。そうじゃん、タイムでさ。こんなゼータがないですね。ねえ、早くできるの。さくまなんかアイテムですよ。何ですか。あ、本当だ、アーマーだ。いや、佐久間もうまいな。佐久間さすがやっぱやったことある。あー動きだよね。ウェイ、あ、なんか出た。あ、違うわ。あ、これでもタイム測られてんのか。タイムね、タイム出てる。一応タイムはあるんだけど、まあスコアも出るんだっけ。あ、スーパーチャッチ打てるって。そうだ、スペシャルゲージ。じゃあ打っちゃおうか。スーパーチャッチいけるってよ。いけるって、スーパーチャッチいっちゃう。地域も、地域も、俺は地域もだ。地域も、そう、登って。うまい。あ、いいね、いいね。あ、かっこいい。でも濡れたね。濡れた、濡れた。視野が広いよ。早い。細かいとこまで見えてる。早い、早い。もう、クリアだよ、これで。素晴らしい。うわー。2分2秒。いや、これより早かったと思うよ。めっちゃ楽しい、やっぱり。1位になったら大ちゃんに、大ちゃんが褒めてくれるって。それでみんなのモチベーション上がるんだったら褒めますよ。慎太郎ね。私行きまーす。慎太郎。行くよ。慎太郎。慎太郎マジでこのゲーミングルームでマジでゲームが上手いってのが。慎太郎俺知らなかったもん、ここまでもね。ね、マリオカードとかもね。いや、マリオカード。生配信やってたもんね。生配信やってましたね。澤さんと。ね、すごいよね。ナイス。あれが初めてやもんな、ジャニーズの方以外が出たのは。そうだね。で、下で、あ、これ真ん中でスーパーチャックス。あ、でも、あ、なるほどね。うわ、素晴らしい、素晴らしい、うまい、素晴らしいな、今のプレイは。おー、あれ、あ、いた。で、登った方がいい。うん、あ、これむずいんだよね、意外とタイミング。はい、ナイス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 。うまい、うまい、うまいわ。ナイス、ナイス、うまいわ、あ、イエーイ。どうだ。あ、ナイス、ナイス、時短だね、マジで。よいしょ、よいしょ、あとはもう、あとはもう、もう行く行くだけ。めっちゃ早いじゃん。よいしょ、どうだ。1分49秒、大幅に、よっしゃ、大幅に記録を。さあ、でも最後に控えてます、向井が。もういい、もういい、鳥や鳥、向井がいますから。向井はほんとゲーミングルーム始まってからメキメキとゲームが。いや、ほんとそう、ね、いや、ほんとにそう。この2人マジでゲームが上手いってのがすごい、このゲーミングルームで理解、うん、分かりました。よっしゃ、上げすぎだよね、上げすぎだよね。ちょっと上手いぐらいやん。いや、そういいから行け。コントラ持って1分34。そう、慎太郎1分34。ちょっとじゃあ久しぶりにやれてみるか。でもそうだよね、久しぶりにやるってことは多分一番最近だとやってると思う。一応やってみっか。さっきもね、なんかね、流星のプレイ見ながら、なんか塗りながら移動した方がもっと早く進めるのにとか、そういうアドバイスしてましたから。うまい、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 はい、はい、上、上、もう、よいしょ、はい、ナイス、早い、いいよ、いいよ、早い、フルチャンス、行こう、行こう、行け、行け、あれも良かった敵、上、大丈夫、大丈夫、さあ、さあ、さあ、はい、さあ、さあ、さあ、まだ先いけるよ、スーパーチャックス、次、スーパーチャックスいけるからね、塗って真ん中で、はい、はい、うまい、いいよ、いいよ、はい、あ、落ちちゃった、あ、登れ、オッケー、うまい、うまい、ナイス、イカ登り、めっちゃうまい、うまい、うまい、たまたま、たまたま初めてのイカ登りとは思えなかったよ、今、たまたま、たまたま、向井、イカ登りってこのシリーズからでしょ。そうだよ、新しいアクションですから。すげーな、知ってたやろ、イカ登り。もし、あのね、見てる予告、予告、あ、そういうのがあるってのは分かってたんだね、だからね。予告楽しそうだね。で、この右の、この裏にもいるよ。オッケーオッケー、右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 、まだ、そっち、どこだ、結構、結構アイテム取り損ねてたけど、どこだ、そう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 、なんで隠れるの君は。あと、まだいるな。どこや、真ん中だね。真ん中にアイテムがあるよ。あの、奥、奥の真ん中。どこや、どこや、どこだ、あれ、あれ、あれ、あ、いたいたいた、隠れるよ。さあさあさあ、登れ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 、どこ登る、どこでもいいから登れよ。どこ登ろうか、登り、あの、もうここ登れないから、
違うとこ登らないと。いやちょっと待ってな、ここや、あれや、4人目ですけど上にもね、手にいるからね、まだね。やっぱね、ゲームやから、うん、ゆっくり行こうか。イカ、イカ登りやっちゃう。どうやるんこれ。中押しでよいしょ。新たで100、え、1分34秒でしょ。100ってない。いけるいけるいける。よっしゃー。いや、まだいけた、はい、諦めるな。いや、無駄無駄これ無駄、これ1分切ってる可能性あるぞ。よっしゃー、無駄。新記録、新記録来たんちゃう、これ。そうだ、1分4おいよ。っしゃー、1分6秒カットで大丈夫です。いやでもあれね、やっぱりね、経験者のみんな動き近かったね。いやすごい、いや早いね、やっぱり。俺これ買うわ。俺も買いますわ、うん。めっちゃ楽しみ。そうこれ、このチャンネルでもね、スプラトゥーンやっていきたいですね。やりたいですね。皆さんもね、スプラトゥーン3ぜひプレイしてみてください。はい、さあ、というわけでですね、この動画がいいと思った方はですね、グッドボタン、そしてチャンネル登録お願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。バイバーイ。こっち